ある日、町にある小さな銀行で一風変わった出来事が起こりました。主人公は佐藤という若い銀行員。彼は真面目で仕事もきっちりこなす、いわゆる真面目人間でした。毎日朝8時に出勤し、閉店の午後5時まで書類整理やお客様対応に追われていました。とはいえ、仕事が終わると決して残業はせず、さっさと家に帰って自分の趣味に没頭するタイプ。そんな彼の生活はまるで機械のように規則正しく退屈でした。ある日、銀行に一人のおじいさんがやってきました。おじいさんは見るからに怪しげな人物で、顔には大きなサングラスをかけ、帽子を目深にかぶっていました。おじいさんは窓口で佐藤に向かって言いました。すいません。1000万円下ろしたいんですが。佐藤は驚きました。1000万円。普通の顧客がそんな大金を引き出すことはめったにないからです。しかし、佐藤は冷静を保とうとしました。かしこまりました。口座番号をお伺いしてもよろしいでしょうか。するとおじいさんはサングラスをずらし、にっこり笑いました。実はね、私は秘密のエージェントでして、この金は世界を救うために使うんですよ。佐藤は驚きました。最初は冗談だろうと思ったものの、おじいさんの真剣な顔を見て、何か変なことに巻き込まれているのではないかという予感がしました。エージェントですか。そう、秘密の。で、ちょっと早めに下ろしたくてね。銀行が狙われる前に身の安全を確保するために。佐藤はしばらく黙って考えました。どうしよう。こんなことは初めてだ。正直言って、今まで普通の銀行員としてはありえない状況に戸惑いながらも、彼は手続きを進めることにしました。その後、手続きを進め、佐藤が金庫室へ行き、お金を準備している間、おじいさんは少し離れた場所で待っていました。佐藤は金庫からお金を取り出し、袋に詰めておじいさんに渡しました。その瞬間、おじいさんが不意に言いました。さて、これで世界を救う準備が整った。あとは、君がそのお金を持って、私に代わって指示を出してくれると助かるんだ。え、君は、そのお金を持って、ボスに会いに行ってくれるだけでいい。佐藤は驚きました。どういうことか理解できませんでしたが、とりあえずおじいさんが言う通りにお金を渡し、指示に従うことにしました。おじいさんが去った後、佐藤は首をかしげながら、銀行内で何が起こったのかを思い返していました。だがすぐにその日の仕事に戻り、忘れかけていました。ところが翌日、銀行の上司から佐藤に連絡が入りました。佐藤くん、ちょっと大変だ。昨日下ろした1000万円。実は、それ間違って君の口座に振り込まれていたんだ。佐藤は驚きました。自分の口座に？それはどういうことだ？実は昨日君が下ろしたそのお金、全く別の顧客のもので、その人が昨日銀行を訪れた時に取り違えてしまったんだ。佐藤は唖然としました。まさか自分がエージェントだと思い込んで指示をしてしまった金が間違いだったなんて。次の日、銀行から連絡が来て、おじいさんのことを調べた結果、どうやらエージェントなんて話は全くの作り話で、
お金を引き出すための巧妙なトリックだったことが判明したのです。そして、おじいさんが世界を救うと言っていたのは、実は自分の家のリフォーム費用のためだったというオチ。結局、佐藤は無事に1000万円を銀行に戻し、おじいさんも誤解を解いてもらい、なんとかその話は丸く収まりましたが、佐藤はその後、銀行で働きながら、もう少し面白い人生を送ることを決意したのでした。田中という若者は大学生で週に数回アルバイトをしていました。彼のアルバイトは近所のカフェでウェイターをすることでした。カフェではお客さんが多い時でも優しくスピーディーにサービスを提供することが求められます。そのため田中は最初少し緊張していましたが、すぐに慣れていきました。ある日のこと、田中がカフェで働いていると、突然カフェのドアが開き、一人の非常に奇妙な人物が入ってきました。髪の毛は真っ白で、服は古びたスーツを着ていて、目元には大きなサングラスをかけ、手には何かの機械を持っていました。周りの人々はその人物をちらちらと見ましたが、田中はお客様だからとすぐに接客することにしました。いらっしゃいませ。何かご注文は？その人物はサングラスをずらし、少し声を潜めながら言いました。おお、君がおすすめするものを全部ください。田中はちょっと困惑しました。お店にはいくつかの定番メニューがあったのですが、すべてを頼むというのはさすがにありえないと思いました。しかし、田中は考えました。まあ、すべて頼むと言った以上、どれも注文しないと不満が出るだろう、と。かしこまりました。少々お待ちください。田中は店内のカウンターに向かって、全メニューを片っ端から注文し始めました。ドリンク、サンドイッチ、ケーキ、アイスクリーム、スープ。すべてを一度に頼んで、厨房へ伝えました。厨房のスタッフも驚いていましたが、なんとか料理を準備し、テーブルに持って行きました。サングラスの人物は黙々と食べ始め、周りの客は彼を不思議そうに見つめていました。田中もそれを見ながら、どうしてこんなに大量に頼んだのか気になりましたが、その人物は何も言わず、ひたすら食べ続けました。しばらくして、サングラスの人物が食べ終わった様子で立ち上がりました。田中はドリンクの注文を取るために近づこうとしましたが、その人物が先に声をかけてきました。ありがとう。君の判断力には感謝するよ。実は、君に仕事を頼みに来たんだ。仕事？その人物は少し間を置いてから、にっこりと笑いました。実は、君にこのカフェを任せることに決めた。君の判断力を見て、君がカフェのオーナーにふさわしいと思ったんだ。田中は唖然としました。どういうことだ？こんな奇妙な人物が自分にカフェを？と一瞬思ったが、同時に、
もしかしたら冗談だろうか、と考えました。冗談でしょ。いや、冗談じゃない。君がこのカフェを経営する番だ。さあ、頑張ってくれ。その人物はそう言うと、サングラスをかけ直し、店を出て行きました。田中は完全に混乱していました。突然、カフェのオーナーになるなんて、どう考えてもおかしい。でも、実際にカフェに残されたのは、彼に対する契約書らしきものと、店の権限を示すキーカードでした。その後、田中は自分の意思で経営をしているわけではないのに、急に店のオーナーになったことを受け入れました。どうやら、そのサングラスの人物は何かのビジネスマンかもしれませんが、その後の調査でも正体がわからず、田中はどんどん店舗運営に巻き込まれていきました。ある日、田中が突然、その人物を街で見かけると、その人物は微笑みながらこう言いました。どうだ、カフェの経営は楽しいだろう。田中はしばらく黙っていましたが、最後にこう答えました。正直言うと、今でも朝食を食べるのも一苦労です。その人物は笑いながら去っていきましたが、田中はその後、カフェを成功に導くことができました。それでも、あの奇妙な人物がなぜ自分にカフェを任せたのか、その理由は最後までわからないままでした。ある日、ジョンという若者が友人に誘われ、街に新しくオープンしたレストランに行くことになった。そのレストランはちょっと変わったコンセプトで、料理がすべてミステリーになっていて、何が出てくるかはお客さんが注文してからのお楽しみというものだった。ジョンは最初少し不安だった。何が出てくるんだろうと心配しながらも、友人と一緒に店に向かった。店に到着すると、スタッフが笑顔で迎えてくれた。ようこそ、本日のミステリーメニューをお楽しみください。と、その店員は言った。ジョンは少し戸惑ったが、友人が、今日はとにかく面白いものを頼んでみよう、と提案したので、ジョンも覚悟を決めた。メニューを見ると、なんとも謎めいた名前が並んでいた。天空のエビフライ、月光のローストビーフ、海底のスパゲッティなど、まるで冒険のような料理名だ。ジョンは海底のスパゲッティを頼み、友人は天空のエビフライを選んだ。そして待つこと数分、やっと料理が運ばれてきた。まず、友人の天空のエビフライが出てきたが、それは予想に反して空気をふわふわと浮かぶエビフライだった。え、これどうやって食べるんだとジョンが驚くと、友人は真剣な顔で、まず、これを捕まえるために飛び跳ねないといけないんだ。と言った。友人はエビフライを追いかけて、店内を飛び跳ね回り、周りのお客さんも巻き込んで大騒ぎになった。空飛ぶエビフライを追う友人の姿は、まるでエアギターを演奏しているかのようだった。ジョンは笑いをこらえきれず、思わず声を上げて笑ってしまった。その後、
ジョンの海底のスパゲッティが運ばれてきた。なんとそれはテーブルに置かれた瞬間、突然スパゲッティが海のように波打ちながら膨らみ、ジョンの顔に一発でぶつかった。思わずジョンは、海底ってこういうことかと叫んで、スパゲッティを顔にべったりとつけてしまった。その時、店員が走り寄り、ジョンに言った。すいませんお客様。スパゲッティは海中の波を再現するために特別な技術を使っております。少しカメラマンが撮影してもよろしいでしょうか。ジョンは必死で顔を拭きながら、いや、撮影は、ちょっと、と答えたが、すでに周りのテーブルで笑い声が上がっていた。レストランのスタッフを含めて、みんなでジョンを囲んで一緒に笑いながら、その海底のスパゲッティの撮影が始まった。結局、ジョンはその後も友人と一緒に爆笑しながら料理を楽しんだが、帰り道、友人が言った。これでインスタに載せたらバズるかもしれないな。ジョンはその瞬間、心の中で誓った。二度とミステリーレストランには行かないと。ある日、マイクという男が最新の家電製品を買いに行くことになった。街の家電量販店に足を運ぶと、店内は最先端のテクノロジーで溢れていた。AI 搭載の掃除機、ロボットが料理を作るキッチン、声だけで操作できるテレビ。どれもこれも夢のような製品ばかり。店員がマイクに声をかけてきた。お客様、今日は新商品が登場しましたよ。未来の家電が今ここに。ぜひご覧ください。マイクは興味津々で店員についていき、新しく登場したという超スマート冷蔵庫を見せてもらうことになった。その冷蔵庫は AI が食材を管理し、何が不足しているかを教えてくれるという優れものだった。店員が言った。こちらの冷蔵庫は食材を入れると自動的に栄養価や賞味期限を分析し、料理のレシピも提案してくれるんです。さらにスマホと連携して外出先でもお買い物リストを管理できます。マイクは感心しながら冷蔵庫の前に立ち、じゃあ試してみようと言った。冷蔵庫に手をかけると、突然冷蔵庫が喋り出した。こんにちは、マイクさん。今日はどんな料理を作りますか？マイクはびっくりしたが、冗談で、今日はカレーでも作るかなと答えた。すると冷蔵庫が、カレーですか。カレールーが足りません。また、玉ねぎも残り少ないです。と言った。おお、すごいな。じゃあ、買い物リストを作ってくれ。とマイクは言った。冷蔵庫は、了解しました。お買い物リストを作成します。と言って、スマホに通知が送られてきた。しかし、マイクは少し戸惑った。でも冷蔵庫、カレーの材料って結局君が用意するんじゃないの？冷蔵庫は一瞬沈黙した後、私もできることには限界があります。と、ちょっと恥ずかしそうに答えた。その後、マイクは店員に、この冷蔵庫、他にどんな機能がありますか？と尋ねると、店員は誇らしげに答えた。実は、この冷蔵庫には睡眠モードも搭載されています。夜になると、冷蔵庫の中の音が静かになり、
食材が優しく眠りにつくんですよ。マイクは少し唖然としながらも、じゃあ、冷蔵庫の中で食材が寝るのかと尋ねると、店員は無表情で答えた。はい、そうです。食材も休息が必要なんです。マイクはもう一度冷蔵庫を見つめたが、なんだか冷蔵庫がただのものではなく、まるで自分の生活に深く入り込んできているような気がした。その後、店員が別の商品を紹介している間、マイクは冷蔵庫をじっと見ていたが、最終的にこう思った。いや、結局買うのは普通の冷蔵庫でいいか。結局マイクは冷蔵庫を買わずに店を出た。帰り道、ふとした瞬間に思った。冷蔵庫が寝るってちょっと怖いな。ある町に木村という名の男性が住んでいました。木村は普通のサラリーマンで、毎日忙しい仕事に追われていましたが、一つだけ自分に誇れるものがありました。それは、彼が町内の激辛カレー大会で3年連続優勝しているという実績でした。町の人々はそのカレー大会を心待ちにしており、毎年木村の登場を楽しみにしていました。木村はその実績をもとに激辛カレーの王としてすっかり町のスターとなり、町の外でもちょっとした有名人になっていました。ある年のこと、いつものようにカレー大会が開催され、町の広場にたくさんの屋台が並びました。参加者たちは汗をかきながらも必死に辛いカレーを食べ、競い合っていました。しかし、その年の大会には新たな挑戦者が現れました。その人物の名はジョン・スミス。ジョン・スミスは町外からやってきた謎の外国人で、背が高く筋肉ムキムキ、さらに世界一辛いカレーを食べられる男として知られている人物でした。彼の登場に木村は少し焦りを感じました。なぜなら、これまでの大会で彼が勝ち続けていたのは町の人たち相手だからで、彼の本気を試すには少し物足りなかったからです。大会が始まると、木村はいつものように辛さに耐えながらも冷静にカレーを食べ進めていました。しかし、ジョン・スミスは全く表情を変えずにカレーを食べていき、次々と辛い一皿を平らげていきました。周りの観客たちは彼の食べっぷりに圧倒され、木村の自信も少し揺らいでいきました。そして最後の究極の激辛カレーが登場。これはどんな大食いの選手でも数分でギブアップするほどの激辛カレーでした。木村はそのカレーを前にして、俺の伝説はここで終わるわけにはいかないと心の中で決意を固めました。ジョン・スミスも全く気にした様子もなく、そのカレーを一口食べました。しかし、その瞬間、彼の顔色が変わりました。こ、これは。と、ジョンは目を見開き、突然、テーブルから立ち上がって走り去りました。観客たちは何が起きたのか理解できませんでした。ジョンさん、どうしたんですかと木村が声をかけると、ジョンはふらふらと戻ってきて言いました。すいません。あれ、あまりに辛すぎて、もう無理です。
木村は驚きました。え、あなた、世界一辛いカレーを食べられる男じゃなかったの？ジョンは肩をすくめて、いや、実はあれ、世界一辛いカレーじゃなくて、単に世界一ってつけると売れるんですよ。と答えました。木村はしばらくその言葉を理解できず、頭をかしげました。つまり、あなたはただの詐欺師だったんですか？ジョンは苦笑いを浮かべながら、はい。でも、本当に辛いカレーは少し苦手なんです。と答えました。木村はその瞬間、心の中で、あったと確信しました。ジョン・スミスが去った後、木村は最後の一皿を食べ終わり、見事に4連覇を達成しました。町の人々は彼を祝福し、木村は再び激辛カレーの王として君臨しました。しかし、木村は一つ気づいたことがありました。それは、世界一辛いカレーという言葉に惑わされていた自分自身の気持ちでした。結局、どんなに辛いカレーでも、自分が楽しんで食べることが一番大事だということを学んだのです。それからというもの、木村は毎年大会が終わった後、町の広場でみんなでカレーを食べるのが楽しみになりました。辛さにこだわることなく、みんなで笑いながらカレーを囲む時間こそが何より大切だと気づいたからです。そして、毎年世界一辛いカレーを出す店が現れては消え、木村はその度に人笑いして過ごすのでした。ある町に探偵として名を馳せた人物がいました。名前は田中探偵。この人物、実は探偵としての腕は全くと言っていいほど頼りにならないことで有名でした。だって、探偵業というものを真剣にやっていた時期なんて実はほとんどなかったんです。なぜなら、田中探偵は探偵の真似事をしていただけに過ぎなかったからです。田中探偵が探偵業を始めたきっかけは、実はただの好奇心からでした。ある日、近所のパチ屋さんがちょっとおかしな事件が起こっていると噂をしているのを耳にした田中探偵は、事件だと思い込み、突然探偵業を始めることにしたのです。しかし、その時から数ヶ月間、田中探偵は全くもって事件を解決できませんでした。むしろ、彼の調査のせいで事件がややこしくなることが多かったのです。例えば、近所のカフェで誰かが店の砂糖を盗んでいるという噂が立った時、田中探偵は調査を始めました。犯人はきっとカフェの隅に座っている常連の男性だと目星をつけて、まるで探偵映画のようにその男性の行動を観察し続けたのです。結果、その男性がただ単におかわりのコーヒーを頼んでいただけだと判明し、結局その砂糖を使ったのは別の客だと気づくのに数週間かかりました。ある日、町の広場でお祭りが開かれることになり、田中探偵も参加しました。そのお祭りでは、最も謎めいた人物を見つけ出すというコンテストがあり、田中探偵はそれに出場することに決めました。もちろん、
真剣に解決する気はありません。田中探偵は謎めいた人物を見つけるどころか、誰もが謎めいていると勘違いし、祭りの最中に一人一人に「あなた謎めいていますね」と声をかけては大混乱を引き起こしました。その結果、田中探偵は自分のことを探偵だと思い込み続けて、結局祭りの最も謎めいた人物賞を見事に受賞することになったのです。しかし、この時、他の町民たちは彼の行動を、この男、なんか本当に面白いと思うようになり、田中探偵は解決できない事件の代わりに、町で一番のお笑いキャラクターとして知られるようになりました。やがて田中探偵の探偵業は完全にうっかり事件解決士という位置づけになり、町の人々は彼に頼むことでむしろ面白い体験を期待するようになりました。ある日、田中探偵が最近うちの家に幽霊が出るんだと言ってきた住人に、幽霊の正体は実は冷蔵庫の音だったんですねと真剣に説明し、その後その住人が毎晩冷蔵庫の音を聞くたびにまた幽霊が出たと楽しんでしまうというエピソードが生まれました。田中探偵は結局探偵業で大儲けすることはなかったものの、町で最も愛される間違いだらけの探偵として長い間活躍していったのでした。